今日はちょっとした実験です。ブラウザだけで動くレトロファンタジーコンピューターラピス64、そして AI コーディングのクロードコード、この2つでゲーム作りに挑戦します。 AI に渡すのはたった一つのリンクと API キーだけ。コードは1行も私は書きません。これだけで本当に遊べるゲームを作って世界に公開できるのか試してみます。まずは舞台となるラピス64。作ったゲームはディスクとしてそのまま世界に公開できます。でも今私のアカウントにはまだ何もありません。ここから始めます。淡々と用意したのは空っぽのフォルダ1つ。ここでクロードコードを起動します。モデルはオーパス 4.8。 準備はこれだけです。そして私が渡したのは自分の API トークンとガイドの URL が1つだけ。実はラピス64には AI エージェントのために書かれたガイドが最初から公開されているんです。 AI はそのページを自分で読みに行って使い方を一人で覚えていきます。あとはお任せ。ガイドを読みメインのルアファイルを書きゲームを少しずつ組み立てていきます。正直に言うとここからしばらくは私がただ待っているだけ。せっかくなので待っている間にラピス64がどんなコンピュータなのか少しだけ紹介させてください。ラピス64はただのゲーム機ではありません。鮮明なピクセルの 2D になんと CPU だけで描く本格的な 3D、 チップチューンのサウンドエンジンにオンライン対戦の仕組みまで、ブラウザの中に丸ごと1台分のファンタジーなコンピューターが詰まっているんです。しかも制作はすべてブラウザの中で完結します。ルアでコードを書いてドットでスプライトを書いてすぐにプレビュー。そして今日の主役、ラピス64には誰でも使えるエージェント API があります。だからこそ AI がガイドを読んで自分の手でゲームを作り公開できるんです。そうこうしているうちに初めての起動。ブラウザの中で作りたてのゲームがちゃんと動き出しました。完成したのはポケットランナー。見ての通りあの懐かしいゲームボーイ風 160×144 ドット、たった4色の世界です。スペースで走り出して長押しで高くジャンプ。3種類の障害物を避けながらスコアを伸ばしていくエンドレスランナー。奥行きのある多重スクロールに効果音までしっかりついています。個人的に一番驚いたのがここ。 AI は自分が作ったゲームをブラウザごと操作して実際にプレイしてテストしました。さらにタイトル画面をキャプチャして表紙のサムネイルまで自分で用意したんです。最後は公開です。エージェント API 経由でアップロードしてこれで完了。さっきまで空っぽだった私のディスク棚に遊べるゲームが一つ並びました。世界中の誰でもブラウザを開くだけですぐに遊べます。正直に言うと今回はあくまでテストだからポケットランナーはとてもシンプルでゲームとしてはまだまだお世辞にも面白いとは言えません。でも見てほしいのはその作り方の方。きちんと時間をかけて向き合えばもっと凝った夢中になれるゲームだっていくつも作れるはずです。空っぽのフォルダから公開された1本のゲームまで、私がやったことはリンクを1つ貼っただけ。 AI と一緒なら思いついたゲームを誰でも形にできる。どうやらそんな時代みたいです。今回のポケットランナーも概要欄のリンクから遊べます。どんなものか覗いてみてください。